はい、こんにちは、やすさんです。こちらの動画では、ビットコインの最新情報について共有の方をしていきたいと思います。海外の方から情報の方を精査してまとめておりますので、ぜひですね、最後までご視聴いただければと思います。はい、ではですね、早速解説の方を始めていきたいと思います。まずですね、面白い事実、ブラックロックのビットコイン ETF は、ティッカー IBIT で、取引される予定だということで、おなじみですね、ビットコインマガジンの方がですね、X の方で情報の方、共有の方してくださっております。で、これに関してですね、僕の方でちょっと調べてみたんですけども、どうやらですね、12月にはね、もう決まっていたようで、今回ですね、再共有という形で、投稿の方あったのかなと思っております。はい。で、続いてですね、またビットコイン、マガジンになりますけども、SEC は投資家に対しデジタル資産に関する FOMO に、注意するよう警告を掲載。スポットビットコイン ETF の承認に向けて準備中ということで、共有の方をされてます。こちらね、フォーモとは何かと言いますと、Fear of Missing Out の略語で、見逃したり取り残されたりすることへの不安を表す言葉というものに、なります。で、この SEC の方はですね、この SEC インベスターっていうね、もののアカウントがあるようで、この米国証券取引委員会の投資家用語、教育用語局というね、アカウントの方で、こちらのね、投稿の方がされてました。SEC 投資決意後ということで、FOMO、投資機会を逃す恐れにノーゴーと言おうと。他の人が買うかもしれないからといって、それがあなたにとって適切な投資機会であるとは限りませんということでですね、注意喚起を促しております。これに関してはですね、僕自身も同感だなと思っておりまして、例えばね、インフルエンサーとかが、これがいいとかね、これが今がチャンスだということでね、配信をしてて、それを鵜呑みにしちゃってね、高値を掴んで、損失を出してしまうっていう可能性もあるかと思いますので、参加する場合にはね、必ず自分で、判断をしてですね、参加されるのがいいかと思います。そしてですね、その記事の中には、トレンドとインフルエンサー、オンライン投資への関心が高まり、デジタル資産やミーム銘柄が爆発的に増えているのは、誰もが目にしたことがあるだろうと。このような投資について理解するのは難しいかもしれない。デジタル資産には暗号通貨 ICO で、提供されるような、コインやトークンが含まれる。ミーム株は企業業績などの伝統的な株式価値ではなく、インターネット上の人気や社会的見解に基づいている場合があると。そして NFT も忘れてはならないと。NFT はデジタルで所有できるものとして識別できる固有のコードを持っていますと。NFT は一種のデジタル台帳であるブロックチェーン上に存在する。NFT は美術品やスポーツの記念品、写真などのデジタル所有権だと考えてくださいということでね、共有のされてます。だから今回ですね、ビットコイン ETF がね、もし承認されてですね、儲かるんではないかと思ってね、慌てて、参加してしまってね、もしかしたら高値を掴んでしまうっていう可能性もなきにしはないので、注意してくださいといったね、アナウンスになるかと思います。ただこれがね、本当にその ETF の承認、についての注意喚起になるのか、たまたまね、偶然、ただの注意喚起として、配信されたのかはわかりませんので、そちらはね、注意してください。はい、で、続いてですね、水曜日、ブラックロックは証券取引委員会から新しいビットコインスポット ETF の承認を期待していますということで、BTC スポット ETF に関するガスパリーノ氏の新情報ということで、おなじみエレノア・テレットさんですね、共有の方をされております。水曜日、ブラックロックは証券取引委員会から新しいビットコインスポット ETF の承認を期待しています。世界で最も人気のあるデジタルコインの日々の価格を追跡する暗号投資商品が証券規制当局から、公開株式市場で取引することを承認されるのは初めてのことだ。他の資産運用会社も、ETF の承認を期待していますということで、このガスパリーノ氏の、はですね、FOX ビジネスの記事の方ですね、共有の方をされております。はい。で、それを受けてですね、ビットコインマガジンの方が、ブラックロックは水曜日のビットコイン ETF のスポット承認を期待していると、FOX ビジネスが報じましたということで、共有の方をされております。はい。で、続いて、こちらが最後になります。ジェイ・クレイトン、前のSEC 委員長が、ビットコイン ETF のスポット承認は最終的には避けられないということで、発言ということでね、こちらのツイッターの方で動画でね、共有の方されておりました。
はい、ということで、ここまでね、直近の情報になります。で、ビットコインに関しては ETF の情報と、あと半減期ですかね。そちらの2つがですね、今、注目を集めている形となりますので、僕の方もね、引き続き追って、またね、情報の方をまとめて配信できればと思います。で、僕の方はですね、今、ビットコイン、リップル関連、SEC 関連、あとは XRP レジャー全般ですね、毎日海外の方から情報の方を精査してまとめております。できるだけ動画もですね、毎日配信できるように頑張っておりますので、よかったらまた別の動画も見ていただければと思います。また質問に関しても受け付けておりますので、動画のコメント欄概要欄の方にですね、僕の公式 LINE のリンク載せておりますので、何か気になることと、暗号通貨全般の質問でも構いませんので、ありましたらそちらからご連絡いただきましたら、すぐに僕の方でご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。はい、ここからはですね、宣伝になってしまいますが、リップル仮想通貨投資で法人化に成功したやっさん LINE 公式アカウント開設、仮想通貨に関する悩みを専門家が回答しますということで、今僕の方ではですね、仮想通貨、暗号通貨の疑問をですね、気軽に、聞くことができるですね、LINE サービスの方を、提供の方をさせていただいております。何かね、気になることと、わからないこととですね、ご不明点とございましたら、こちらの方からですね、お友達追加していただいて、僕の方にですね、コメントをしていただければ、僕が直接ですね、コメントの方に、返信の方をさせていただいております。またですね、こちらの LINE では、1、本当は教えたくないハイブリッド資産運用法、2、投資経験ゼロでも毎月10万円目指せる投資手法。3、ブログ、YouTube では言えない仮想通貨の裏情報、などのですね、限定で配信させていただいております。特に、初心者だけど、投資で毎月安定して10万円目指したいって人には、かなりですね、有益な情報になると思いますので、この機会にね、よかったら、お友達追加していただければと思います。動画のコメント欄、概要欄の方に、僕の公式 LINE の登録リンクですね、貼っておきますので、そちらからですね、お友達追加していただいて、コメントしていただければですね、すぐに、ご対応させていただきますので、よろしくお願いいたします。